素顔を晒したピエロが血に濡れたナタを持ってステップを踏んでいる。被害者の若い女は生首だけになりながらも食ってかかる。無茶だぜ、自殺行為だ。ドブネズミは優れたギャラリーのふりをして腕組みの姿勢でボソッとつぶやく。赤子の霊たちは遠巻きに取り囲んで笑顔を浮かべている。死んでから覚えたのか、そのどこか枯れたような薄暗い微笑は。電源を切られたまま意志を持ったテレビカメラのようだ。巨大な鳥は産卵した内臓にありつけるかもしれないと考えてずっと頭上を旋回している。奴のよだれはずっと俺の髪の毛を濡らしている。だから俺はずっと忌々しい気分を抱えてそこに立っている。生首だけの女はなかなかに口が立つ。だがピエロはずっと踊りながら聞き流している。奴がターンを決めるたびにナタにこびりついた生首女の血液が路面にまがまがしい円を描く。生首女はその度に舌打ちをする。ピエロは時々その舌打ちにステップを合わせているように見える。それが女を余計に苛立たせる。ピエロは全てを聞いているらしい。その上で聞いていないふりをしている。狡猾だよ、なかなかのものだ。俺がもしも銃を持っていたら間違いなく奴に向かってぶっ放すだろうな。レストランの残飯をたらふく食ったハエが銃をぶら下げてやってくる。奴はすり合わせていない後ろ足で器用に銃を差し出し、さあとでも言うように小首をかしげてみせる。大きな目でずっとこっちを見ている。俺はその目つきが気に入らないと思う。銃を受け取ったら真っ先にこいつを撃ち抜いて塵にしてやろうか。俺がそう考えた瞬間、ハエは何かを察知したのか銃を落として去っている。銃は地面に落とされた弾みで一発発射されてしまう。目玉を裏返してコロンと横になったのは生首女だった。俺は正直ありがたいと思った。肉体を介さない自意識のみの彼女の声は非常に勘に触ったのだ。ピエロは踊るのをやめて死んでしまった生首女をしばらく見下ろした後、ナタを振りかざして俺に襲いかかってくる。俺はその眉間に3発ぶちかます。ピエロは一瞬呆然とした後、糸の切れた人形みたいにその場に崩れた。ケケケと赤子たちの方から笑い声が聞こえた。俺はナタを拾い上げ、笑い声の聞こえた方へ適当に投げ飛ばす。うげやと泣き声が聞こえて赤子が一人倒れる。レイだろと俺は問いかける。観念的殺人と一人の赤子が自動読み上げソフトみたいな調子で答える。俺はナタを拾い、そいつに向かって振り下ろす。そいつは素早く横移動して俺のナタをかわす。なので俺は蹴っ飛ばす。うぎゃーと泣いてそいつは死ぬ。縁を保てなくなった赤子たちはなぜだか急に心もとない感じになった。経験値が足りないと俺は彼らにアドバイスする。経験値が足りないよ。でもそんなことよく考えてみれば当たり前のことだよな。俺だって未だに経験値が足りないんだ。ロールプレイングゲームのキャラクターじゃない。999を超えたって数値は上がり続けるんだ。自分のレベルを把握するだけで数分はかかっちまう。おまけにその数字は大した参考にはなりはしない。俺は苛立ってナタを持ったままターンする。赤子たちの首が一つずつ順番に飛ぶ。ベイビーと俺は叫んでゲタゲタ笑う。サイレンの音が聞こえて顔を真っ黒に塗りつぶした警官が2人パトカーから降りてくる。死体だらけの路上を見下ろし、これはどういうことですかと問いかけてくる。さあ知らないねと俺はすっとぼける。俺がここに来た時にはこうなってたともっともらしい調子で答えてから、手に血まみれのナタを持ったままなのに気がつく。警官もそれに気がつく。ここに落ちてたんだと俺は弁解する。気が動転して素手で拾ってしまったと詫びると、構やしませんよと警官が答える。そして渡してくれというように手を差し出す。俺はそいつの手にナタの絵を握らせる。その瞬間警官はノーモーションで後ろにいた仲間の頭をかち割る。それから俺の方を見てなという感じでうなずく。俺たちは大笑いする。しばらく笑っているとどこかから酔っ払いの集団が現れ、お前らうるせえなと文句をつけてくる。警官は期待を込めて俺にナタを戻す。俺はターンを決める。酔っ払いの首が順番に跳ねられる。ブンとナタを振って血を飛ばした後、警官の首まで跳ねてしまったことに気がつく。ああと俺は独りごちる。構やしませんと警官の生首は言う。俺はその時彼の本質に気づく。彼の肯定は絶望の果てにあるものだった。俺はナタを捨て、そこらにあった車に乗り、クラッシュできる壁を探して猛スピードで走り始める。